で、あそこを倒しに行く。ドラゴン、行け。さあ、一本。皆さんこんにちは、ダイダラです。忍者ラやりましょう。さあ今回使う武器はこれです。ドラムビートを見てください。で、ドラムです。ドラムね、じゃんじゃかじゃんじゃか音を鳴らすドラムですね。前回使ったのがこちらアイアンノイズっていうスピーカーだったんですけど、今度楽器になっちゃったわけでね、まあこちらもね、こんな性能となってます。はい、ドラムビート、ガムシュートはガムランチャー、まあ普通のね、基本的なやつですね。ピューンって飛んでいくやつ。そしてね、ガム忍術が出たドラゴンね、火力が結構低いんですけど、まあ、爆発して、ホーミング性能がめっちゃ高いってやつです。そしてスペシャルが、前回と同じくやまびこスクリームね。それでは一回トレーニングルーム行きましょうか。はい、さあ前回のねアイアンノイズと同じで、メイン攻撃がするとこんな風に電気の弾が出たり、横攻撃が音波みたいな攻撃、そして下攻撃がぐるぐるとなってます。で、ガムランチャーが、まあ、基本的なガムを飛ばして弾けるやつね。これ強いよね、ほんと。もう一回使える再使用時間が結構ね、短いので、意外と使いやすいかなと、これは思ってます。で、Y ボタンが、ドーンってビリビリね。よいしょ。まあ、これまたビリビリ当ててから、こんな風に殴っていくっていう立ち回りでしょうか。うわい。でもやっぱね、今みたいに、ね、連撃がたまにやっぱ事故でね、やりづらいかなってのがちょっと個人的に思います。そして忍術がこれだ、ドラゴンよーってね。ドラゴンがドラゴン一発でドローン壊せないのか。若干やっぱ火力が低いかなって感じだけどね、かなりホーミングするってやつです。よし、それではじゃあね、早速ですけど本編いきましょうか。さあやろうか、バトルロイヤル。この武器はね、一本狙いに行く武器ではないと思うので、なるべくね、ドローンを狙っていくっていうのを優先していけばいいのかなと思います。とりあえずね、無理せず行きましょう。絶対来る、絶対来る、絶対、あ、こっち来なかった。誰が来るかな。誰も来ない、誰も来ない、誰も来ない。寂しいから俺も探しに行こう。誰か、さっきこれ壊しましょう。誰も来てない。よし、さあ壊して戻るか、最初のところね。よいしょ、痛い、やべえ、おい、やめろ、ほら、うほー、えいとー、はい、バリバリ。いや、邪魔来てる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 、大丈夫か。よっしゃ、じゃんけん、はい、ポン、一本からの、もう一人来て、くじゃんけん、あ、負けた。もう一回、じゃんけん、はい、はい、ポンからの、何、え、何が起こった今の、わかんねえ。今の何が起こったんだ。今、確実に俺、勝ったと思ったんだけど。さあでもドラゴン溜まった。このね、ガム忍術ね、やっぱものすごくね、うおい、リチャージがね早い気がするんですよ。今ドローン奪いましたね。うお、やめろよこら。さあじゃんけん負けました。うわっ、ドラゴンでやられた一本、おしゃれな一本。あの一本ってやつもね、なんかね、切り替えるっていうか、アイテムが持ってたらね切り替えれるらしいんですよね。俺もよくわかんないですよ。おい、どいて、ドローンくれよ君たち。おい、ドゥルドゥルドゥル、 KO 二人 KO、 うめえ今の音波攻撃が強いね、やっぱ。えい、何、いきなり壊れた。ほい、ガムポーン、ガム拘束して一発、はい、殴って、はい、からの、え、殴って、よいしょ、一本。さあ1位獲得です。壊しましょう。意外とね、うまく戦えてる気がする、今回は。この人を借りたい。ドラゴンよ、どこいた？ドラゴン。一本取れた、一本取れた。うんちになっちゃった、うんちになった。ドラゴン多分めっちゃ追っかけていったやろな、わかんないけど。くっ。さて、なんかアシストのね、射撃も出たりとかして、結構嫌な攻撃されたね、今。ほい。ぶつけて、よっしゃ、一発、ビリビリ当てて、KO、OK。でこの人が魚振りに来たから、あー助けてー、あー違う、他の人にやられた今度は。うわ、今藤山ロケットがめちゃくちゃ今2人に入ってたね。ワンチャンあれば倒したいかなって感じですね、この真ん中かな。あとはよし、はい、さあドラゴンが、なんでドラゴンが、ちょっと待って、ちょっと待って、やめろやめろ、あーブレイクされたけど。フィニッシュ。さあ結果発表、2位だったよな今の。どうだこれ、
人7000点いるな、やべえな。さあドローマスターは俺1本っていうより KO がめっちゃ多かったんだよね今回。うわ1位の人か、多分あれやな、藤山のねロケットかなりガツッと決めた人かな。でも今回ね割とねいい感じに、ね、動けてたかなと思いますのでね。いや、音波スクリームでね動き止めた、そこから殴ったりとか。ドラゴンもね割とね、あのほんと弱ってる相手を絶対めっちゃホーミングしてたんで、その使い方はね面白いなと思いました。それでは行きましょうか、またバトルロイヤルアカデミー編。今回は勝つぞ。まあ一本マスターはねやっぱ取るの難しいっていうのは改めて何度もね前回の武器から思ってるので、ドローマスターと KO をねたくさん取れる立ち回りをしていきたいと思います。さあめちゃくちゃとりあえずね人がいますけど、でドローンがねやっぱ枠順番が結構ねいろいろ違うんですよ、ドローン場所に応じて。なので、ね、早いところを見つけてね、早い動きでなんとか取っていきたい。うーそこ戦ってるな、あそこ戦ってるのは見送りましょうか。見送って僕はドローンを待とう。見て戦ってるやんあそこ、ほら。でもねそんな隙にねドローンは出るわけなんですよ、こうやって。はい、ドローン出して、その真ん中のドローンもね、俺がもらおう。はい、俺がもらった。はい、いやさあドローンを、おっしゃ、全部壊そう、俺が全ドローン、俺のもの。さあいきなりこの最序盤で大武器クラフト完成です。よいしょ、やばい、じゃんけん、はい、はい、ポーンからのブレイクからの、はい、殴って、もう一発殴れない、よいしょ、さあ、一本、いい感じ、さあ、初動は完璧ですね、今回、ね、この人倒そう、よし、オッケー、一本、弱ってる相手は確実に、よいしょ、オッケー、さあ、この人倒して、音波攻撃ね、これ、はい、みんな、俺と遊ぼう。よっしゃ、KO。やべ、ちょっと待って、この音鳴らす系めっちゃ強えぞ、これ。いや、竜巻が攻めてきたけど、逃げますか、一回。で、ここは喧嘩してるな。混ぜてもらおうか。よいしょ。混ぜてもらって、あ、やべ、これは倒せない。しくったかも。いける。さあ、武器壊されたけど、ラッキーかな今のドラゴンは。ありがとうございます。さあこのねドローン取りましょうかね、今のうちにみんなの邪魔をしないように。であそこを倒しに行く、ドラゴン行け。さあ一本、さあまだね私、うわやべ、叩いて今のうちにドローン壊そう。よいしょ、オッケー、見え、うお、さあガムダッシュ、くるくる、よし、当たってる、どこいった、見えじゃんけん負けた、くそ。さて最初の1本ですね、5800点。ドローンめっちゃ壊したんですけどね、あの今回あまり点数は伸びてないなって印象ですね。もっと取りたいんですけどね、1本がやっぱ取れてないので、あまりやっぱドローン壊すゲームでもあるので、ドローン壊してこの弱ってる相手を狙いに行こう。はい、はい、こうやって、オッケー、おいしい、イエーイ、おう、あと誰もいない、とりあえず撃っとこう、ドラゴン、誰かに行け。ドラゴンは無情にも壁に突撃。今回はね立ち回り完璧だったんじゃねえの、俺だけダブルスコアつけてもんな、ほとんど。いや他の人にねドローンを取らせないようにねガチで言ってたので、ガチ攻めしてたので、ね、それが良かったのかなと思います。でも自分がドローン取ったら他の人がドローン取れないわけで。ね、やっぱりいっぱい取ってね動き回るっていうのはねめちゃめちゃありだと思う。さあ終わりましょうか、ドラムビートね、ね、なんというかあのかなりやまびこスクリームとかね、あの横攻撃とかで相手をね妨害してドローン壊したりとか立ち回りが結構目立ちましたね。なのでドローン優先で立ち回るんだったらね、ドローンは2発でハマーだったら殴ったら壊せるので割とありだなと思いました。それはもちろんねアイアンノイズでも言えることなんで、だから確実に弱ってる相手を倒すドラゴンの、なんだっけ名前、ドラゴンロードで、もしくは漁夫の利を狙ってね行く藤山ロケットっていう形で使い分けるとね、この2つは面白いかもしれないですね。
よし、じゃあ皆さん今回ここまでにしましょうかね。次回からついにヨーヨー編です。ヨーヨーは結構強いらしいですのでね、癖も強いらしいですけどちょっとなんとか練習しておきます。はい、それではご視聴いただきましてありがとうございました。チャンネル登録してない方はチャンネル登録、あと高評価もよろしくお願いします。また次の動画でお会いしましょう。おつまよ。